皆さんこんにちは。ジャパニーズポッキャス with 花へお越しくださりありがとうございます。皆さん元気にお過ごしでしょうか？今回は京都を訪れる前に知っておきたいことについてお話ししていこうと思います。京都の歴史はすっごく長くて、ポッドキャスト1本じゃ全然語りきれないぐらい、歴史が長い町です。そして観光スポットもいっぱいあるし、美味しい京都のね、食べ物もいっぱいあるので、今回はね、それらについてお話ししていこうと思います。なんで今京都の話かっていうと、京都は紅葉で有名だからです。京都の桜、春の桜もいいし、あと紅葉もね、とっても綺麗で、本当に私も大好きな場所です。なので、秋にね、これから京都に行く日本人も多いだろうし、外国からの観光客の方もめちゃめちゃ多いかなと思ったので、もし皆さんの中にも京都に行く予定がある方は、これを聞いて歴史だったり京都のことについてもう少し、知識を入れて理解を深めてから行くとより楽しくなるのではないかなと思ったので、今回京都についてお話ししていこうと思います。ではまず皆さんは京都に行ったことはありますか？行ったことある方、または写真で動画で見たことがある方もたくさんいるかと思うんですけど、もうまず雰囲気が全然違いますよね。東京の大都会の雰囲気とはまた違って、日本の古き良き建物が残っていたり、お寺、神社などたくさん残っている場所です。で、京都の歴史は794年に遡ります。今が2025年なので、今から1231年前です。その時に京都に都が作られて、1000年以上日本の政治と文化の中心として発展していきました。都っていうのは今でいう首都です。なので今の日本の首都は東京ですよね。今は東京なんですけど、日本の歴史を遡ると日本の首都はずっと1000年以上京都にありました。なので京都がとても発展していったお寺神社などもたくさんある、歴史がある町になります。で、京都で生まれた文化もたくさんあって、例えば茶道、お茶ですね、茶道とか華道などがあります。そして昔の建築が残っていると思うんですけど、その理由の一つは第二次世界大戦ですね。これで東京とか大阪は本当に一面焼け野原になるぐらい何もなくなったんですよね、戦争で。なんですけど京都はその被害をあまり受けませんでした。だからその爆弾とか火事とかいろんな被害を受けることなく昔の神社建物などがたくさん残っています。で、そういう古いものが残っていて京都には17個の世界遺産があります。それぐらい日本を代表する観光都市にもなっています。古い文化と今の新しい現代っぽい建物とかがうまく混ざり合ってるのが京都かなと思います。京都の歴史は1000年以上もうとってもとっても長い、歴史があるので1から10まで全部話すことはできないんですけど、本当に本当に簡潔に言うと1000年ぐらい、首都が京都にあって、そこでいろんな文化が生まれたり、建物もねたくさん建って豪華なもの、ただ古い建物があるではなくとっても豪華な大きなもの、そういったものがたくさん今でも残っているのが京都です。次に京都に行ったら絶対に外せない観光スポットをいくつかご紹介しようかなと思います。本当にもう京都は有名なので、何を話してもね、もう知ってるよっていう方も多いかと思いますが、もう王道のものから行こうかなと思います。で、まずはやっぱり清水寺です。清水寺はもう本当に有名です。なぜ清水寺が有名かというと、この清水寺の大きな木造の舞台があります。その木造の舞台がとてもね、建築的にも素晴らしいし、美しいし、あとは春は桜、秋は紅葉と、どの季節に行っても本
当に美しいお寺です。なので、本当にたくさんの方が訪れてみんな観光に行ってる場所かなと思います。清水寺に続く、道があるんですけど、そこにはたくさんお店が並んでいて、なんか食べ歩きできたり、買い物できたりと、もうね、その周辺一帯、本当に観光客の方が多いです。私も最後に行ったのは多分2年前ぐらいに行ったんですけども、人が多すぎて全然歩けないし、で、めっちゃ坂になってるんですよね。なので、タクシーで行きたいとかバスで行きたいって思う方もいると思うんですけども、混みすぎて全然進めないんですよね。で、観光バスも多いので、その辺は。もう本当に混んでいるので、もしね、そういう人混みが苦手、あまり好きじゃないっていう方は、もうめちゃめちゃ早朝に行くしかないかなと思います。夕方ぐらいはまだもうずっと混んでいるので、お寺の中に入らなくてよかったら、夜に行ってその雰囲気を味わうか、または早朝、もう朝早くに行くべきかなと思います。でもこういう風に人混みを避けようとして朝早く行ったり、夜ちょっと街の雰囲気を楽しむっていう方も最近は多いと思うので、もうね、耐えるしかないかなと思います。どうしても行きたいっていう方はもう心の準備をね、もう人が本当に多いっていう心の準備をしておいてもらえたらなと思います。で、次にとても有名な場所は、伏見稲荷大社という神社です。もうこれもね、本当にほとんどの方が知っているかなと思うんですけど、千本鳥居といって赤い鳥居がもうたくさん並んでいます。鳥居が並んでいてすごく有名、写真映えがする場所ってなっていて、世界中、日本も海外からも観光客の方が来て、皆さん写真を撮ったり動画を撮ったりしていると思うんですけど、これね、加工で人を消している方っていうのは本当にたくさんいると思うんですけど、人がいない背景で写真を撮るっていうのはめちゃめちゃ難しいです。赤い鳥がバーってたくさん並んでるところに自分一人だけ立っていて、なんかポーズをしている写真っていうのもたくさん見たことがあると思うんですけど、なんせ人がめちゃめちゃ多いので、もうね、なかなかできないです。本当にこれもまた早朝に行って自分が一番最初にその神社を訪れる人になればできるんですけど、人混みの中に埋もれる写真しか撮れないかもしれないです。またはね、加工で何とでもできるんですけど、それをね、一つ頭に入れておいてほしいかなと思います。インスタとかで見るような自分一人で、鳥居に囲まれた写真っていうのはもうほとんど撮れないです。またこの山の中にね、鳥居が立っているので、一番上、山の山頂まで行くと1時間とか2時間ぐらいかかる気がします。2時間は言い過ぎかもしれないですけど、1時間は絶対にかかると思います。で、その一番上まで山を登っていけば人もね、だんだん少なくなってきます。皆さん疲れたり、もういっかってなって、山を降りていく、下山していく人がほとんどなので、山の上まで登っていけば人も少なくなってくるので、鳥居とね、いい感じの写真は撮れるかもしれないです。でなんですけど、なんでこんな鳥多いんって思う人もいるかと思います。で、その理由なんですが、それは昔、江戸時代、今から300年、400年ぐらい前ですね。江戸時代の時の商人、ビジネスをしている人、商人たちが、この神社お稲荷さんっていうのをものすごく信じていたそうです。で、そのお稲荷さんっていうのはもともとお米とか、作物が実るようにってお祈りする神様として知られていたんですよね。その神社にお参りするようになって、で、その商人たちのビジネスがうまくいく、儲かる、ビジネスが成長するという意味で有名になりました。なのでそれがきっかけで商人たち、ビジネスをしている人たちが、物を売ったりですね、している人たちが伏見稲荷大社にお参りするようになって、で、商売がうまくいったお礼に赤い鳥居を奉納するようになっていったみたいです。なので、
その鳥居は、ビジネスをしている人たちが商売うまくいきますようにっていう意味と、うまくいったありがとうございましたっていう感謝の意味が込められてあります。なのでその鳥居一個一個見ていくと、企業とかお店とか、個人の名前が刻まれています。よく見ると知っている会社の名前とか企業お店の名前があると思います。もちろん企業お店でなくても個人でもね、鳥を立てることができるので、もし皆さんも奉納したいと思ったらすることも可能です。で、値段が忘れたんですけど、サイズによってもバラバラなんですけど、大きいものだと何十万円とかすると思います。で、伏見稲荷は山の上にあるので、山を登っていくと京都の街を一望できるので、その景色を楽しむ場所としても私はおすすめです。私も一度だけ上まで山頂まで登ったことがあるんですけど、結構しんどかったです。で、それもずっと階段だったり山道なので、足が本当にまた震えるぐらいガクガクするぐらい疲れてしまうんですけど、一度行ってみてよかったなと思います。景色もいいし、日本のね雰囲気を楽しむことができるかなと思います。で、全てのお寺とか神社がそうなんですけど、各ね場所によっている神様が違います。例えばその伏見稲荷のような商売繁盛の神様がいたり、または学問といって勉強がうまくいきますようにっていう神様がいる場所があったり、ずっと健康で長生きできますようにみたいな健康に関する神様がいたり、あとは安産って言って子供をね、病気なく安全に産めますようにっていうそういう願いを込められている場所とか、行く場所によって、各神社によって神様が違うので、ただの観光スポットの目的で行くのもいいですし、もし皆さんがその叶えたい願いとかこれからやりたいことみたいなのがあれば、それによって行く神社行くお寺を変えるのもいいかなと思います。なんせ京都にはもう本当にたくさんのお寺神社があるので、全て行くのは不可能だし、なんかもう観光客の方多すぎてもうね身動き取れないみたいなそういうこともあるかもしれないので、もし皆さんがそういう願い叶えたい願いがある場合は、それによってね行く神社どこに行ったらいいかっていうのを決めるといいかなと思います。ではですね、もうすぐ紅葉シーズン、木がオレンジ、赤、黄色などに染まってきてとっても美しい、風景、景色を楽しめるんですが、おすすめスポットが変わってきます。その紅葉がとっても美しいとされている神社、お寺などもあるので、今から京都に行く方はそれでね、行く場所、訪れる場所を変えてみるっていうのもいいかなと思います。おすすめの場所いくつかあるんですが、一つは元光庵というお寺です。で、このお寺には悟りの窓と迷いの窓という丸と四角い窓があります。で、そこから見る紅葉っていうのがめちゃめちゃ美しいです。とっても綺麗です。画像を調べればすぐ出てくるんですが、それがねとっても美しいなって私は思います。なので行ってみることをお勧めします。で、他に人気なのは東福寺というお寺があります。で、このお寺に橋があるんですけど、その橋の上から見る紅葉がとっても有名でめちゃめちゃ綺麗です。気候気温によっていつその紅葉を一番楽しめるかっていうのはね毎年違うので、私も何とも言えないんですが、11月頃に行くと、紅葉を楽しめるかなと思います。で、あとは永観堂という場所もあります。ここもめちゃめちゃ有名で紅葉がとても綺麗です。で、ここはライトアップ、夜のライトアップもあります。夜のライトアップはその夜暗いですよね。で、そこに光をちょっと灯してまた昼間とは違う幻想的な雰囲気を演出してくれる、そういう期間限定のイベントっていうんですかね、そういうのもあるんですけど、それもめちゃめちゃおすすめです。私はどっちかというと昼間の紅葉よりも夜のライトアップされた紅葉の方が好きです。なので好みは分かれると思うので、皆さんも一度
画像を調べてみて、うわ、いいな、行ってみたいなって思う場所があれば、そこにね、ぜひ行ってみてください。本当に綺麗です。京都の紅葉は本当に大好きで、めちゃめちゃ綺麗で、お寺神社と融合した紅葉っていうのがめちゃめちゃいいので、皆さんにもね、ぜひ見に行ってみてほしいです。紅葉がね、木が赤く染まったり黄色になったりっていう場所は世界中にたくさんあると思うんですけど、お寺神社と融合した日本の紅葉っていうのをぜひ楽しんでみてほしいです。次に京都で有名な食べ物を少しだけお話ししていこうかなと思います。京都の有名な食べ物、皆さんの頭の中に思いつくものってありますか？一つはそうですよね、抹茶です。抹茶は京都でめちゃめちゃ有名な、食べ物で、宇治という場所があるんですが、そこが日本で有名な抹茶の産地です。そこで抹茶を作っています。なので抹茶パフェとか抹茶アイス、抹茶チョコとか抹茶ラテももちろんそうですよね。そういうのが濃厚ですっごいお茶の香り、味がしてめちゃめちゃ有名です。で、京都のカフェなどでは抹茶のデザートがもうたくさんあるので、皆さんね、好きなら絶対に京都最高って思うと思います。で、私は正直抹茶はそんなに好きではないので、わざわざ抹茶を食べようって自ら選んで抹茶ラテ飲んで抹茶ケーキ食べてアイス食べてっていうことは全くしないんですけど、一度ね、抹茶のチーズケーキを食べたことがあります。チーズケーキの中に少し抹茶が混じっているものなんですけど、それがめちゃめちゃ美味しかったです。で、それは清水寺の近くにあるお店なんですけど、そこがね、美味しかったので、あ、私抹茶食べれるんやってちょっと気づいた瞬間でした。なんですけど、それ以外はあんまり好きじゃないというか、全然チョコとかバニラを選ぶなっていう感じなんですけど、抹茶好きにはたまらない最高の街、それが京都だと思います。で、私が好きなのはわらび餅です。皆さんお餅はわかりますよね。米から、もち米から作った、ちょっとネバネバというか、ビヨーンって伸びるような歯ごたえがあるお餅。これ皆さん好きですか？餅は知ってる人も多いかと思いますが、餅とは違ってわらび餅というのがあります。これも餅なんですけど、わらびというものからできているのがわらび餅です。普通のお餅は米、もち米からできているんですけど、わらび餅はわらびというものからできています。で、このわらび餅にきな粉をかけた、デザートがあるんですけども、これがね、私は本当に大好きです。で、普通のスーパーにもわらび餅っていうのはどこにでも売ってるんですけど、そのわらび餅は本物じゃなくてフェイクのものなんですよね、普通のスーパーで売ってるのって。なのでめっちゃ安く手軽に食べられるデザートなんですけど、フェイクです。なんですけど、京都に行けば本物のちょっと高級のわらび餅を楽しむことができて、それがもうめっちゃ美味しいので、もう皆さんにもぜひ一度食べてみてほしいです。で、わらび餅にきな粉のパウダーがかかっていて、大豆からできたね、きな粉のパウダーがかかっていて、そこにまたあんみつという甘いシロップをかけて食べることもできます。私はもう本当に大好きすぎて、京都に行ったら必ずわらび餅を食べます。なのでね、抹茶あんまり好きじゃないから京都のデザート、あんまり食べんとこうって思ってる方も、わらび餅は一度食べてみてほしいです。では最後に京都で気をつけたいことというか、マナーとか知っておいてほしいこと、ルール的な部分ですね。それらをお話ししていこうかなと思います。まず、これはもうめちゃめちゃ問題になって有名になったことかなって思うんですけど、京都には舞妓さんがいます。皆さん、舞妓さん知っていますか？顔を真っ白に塗って踊りを踊る舞妓さんがいるんですけど、たまにね、舞妓さんがいるエリアでは、舞妓さんがこう歩いたりしています。または建物から出てきて車に乗るときに舞妓さんを見かける時があります。で、その時に観光客の方はそれがものすごく珍しいので、写真撮りたい、動画撮りたいっていう方が多いと思います。
で、私もまあ見たらびっくりするし、うわ、綺麗だなとか、そんなね、珍しい方たちを見ることはないので、写真撮りたい、動画撮りたいって思ってしまうんですけど、それでめちゃめちゃ迷惑になって、舞妓さんにね、なんかちょっと害が加わったりとか、すごく迷惑になるみたいな問題がね、結構前からありました。なので、舞妓さんの撮影禁止ゾーンという条例があります。なので、もう完全に禁止されていることになります。なので、祇園というエリアでは舞妓さんを見かけたとしても勝手に撮影するのはダメです。NG です。禁止になります。で、あとですね、京都はその古い街並みが残っていて、建物とかもね、本当に古くて綺麗で珍しくて美しくてっていうのがあって、いろんな路地に入っていったり、勝手に住宅地に入っていったり、個人のね、敷地内に入っていって問題になるっていうのもね、たくさんありました。これは日本人とか外国人関係なく、知らずにそうなってしまったっていう場合があると思うんですけど、多くの方がね、住んでいます。その京都に実際にお寺とかにも住んでいたりするので、実際に古い見た目が綺麗なお家に人が住んでいるので、そういう禁止とか何か書かれている場所にはもう絶対に入ってはいけないっていうのを覚えておくことと、あとはね、そのちょっとあれこれ個人のお家かな、それともなんか観光スポットを見ていっていいとこかなってわからない場合は一旦周りを見渡して何か注意書きとか書かれていないかを確認することをお勧めします。私もね、普通に何か、この家とかこの建物綺麗な何か、ミュージアムかな、お店かなと思って、ちょっと覗いてみたら普通に個人の家で入らないでください、禁止ですって書かれていたり、そういう経験もあるので、知らずに勝手に入っていったとかもあると思うので、もうそれはね、必ずめちゃめちゃ気をつけておいてほしいことだなって思います。あとはやっぱりゴミですよね。日本でポイ捨てっていうのはもう本当に日本じゃなくても世界中どこでもなんですけど、ゴミを道に捨てるのはもう本当にダメですね。街を汚すので禁止です。これは京都に限らずなんですけど、やっぱり観光客が多くなるとその分ね、ルールを守らずにゴミを捨ててしまう人も多いのかなと思います。で、その観光客の方の国とか住んでいる土地では OK だったとしても、日本ではダメっていうことはたくさんあるので、日本のルール、日本のマナー、日本の法律っていうのがあるので、それを知らなかったでは済まないですよね。なので、もう一度ね、頭に刻み込んでおいてほしいなと思います。これを私がちょっと強めに言う理由なんですけど、この前というかもう1ヶ月以上ぐらい前に奈良県に行ってきました。奈良の鹿とか大仏がいるエリアですね。そこに行ってきました。で、そこに行くともちろん日本人も、日本人よりも外国からの観光客の方が本当に多いです。それに問題は別にないんですけど、じゃあみんなその何か食べ物を買って食べながら歩いていたり、飲み物を買って飲みながら歩いていたりします。そういうのを見ました。それはまあ別にいいんですけど、ダメって書かれているエリアはダメで、何もなかったら別にいいんですけど、で、それで私はまあ普通に歩いていて道を。で、私の前に歩いている方3人いたんですよね。3人組の方がいて、で、見た目は日本人じゃない海外の方で、で、その人たちが何か食べながら飲みながら歩いていたんですよね。で、それを食べ終わった瞬間、飲み終わった瞬間にゴミをポイって道に捨てて、で、また普通に歩いてたんですよ。で、その光景をね、見て、そりゃ観光客増えたら道も汚くなるわなって思いました。いくらその日本ではダメですよ、ゴミ道に捨てないでくださいって書いてあっても、もうなんか知らないっていう人もいると思いますし、自分の習慣、別にゴミは道に捨てたらいいやん、後で掃除する人がきれいにするやろみたいなね、国によって文化によっていろんな違いがあるので、そりゃもともとあった日本ではなくなってしまうっていうのがめっちゃその体感した瞬間でした。もう何も考えずに普通にご飯食べ終わってポイって捨てていく光景を見て、これは確かに悲しすぎる、これは嫌すぎる、道汚さないでくれってめちゃめちゃ思いました。
もうどこの国にいてもどこの場所にいても道にゴミを捨てるっていうのは絶対にやめた方がいいですし、観光の場合は、ホテルとかね、エアビーに泊まってると思うので、別に自宅にゴミを持ち帰るってことではないと思うので、そういうホテルとかに行ってからゴミを捨てたり、お店とかに行ってね、ゴミ箱がある場合はそこに捨てるようにしてください。今回は京都に行く前に知っておいてほしいことということで、京都についてお話ししました。京都の歴史、観光スポット、食べ物とか、あとはマナーですね。または紅葉のおすすめの場所だったり、そういったことをお話ししていきました。で、京都に行ったことある方はどうでしたか？皆さん京都は好きですか？また、これからね、日本に来たいという方は京都行ってみたいですか？東京とかとは本当に全く雰囲気の違う神社お寺とか日本の古き良き風景が残っているので、私は京都大好きです。もういつでも行きたくなる、そんな場所です。だからといって京都は田舎というわけではなくて、なんか現代っぽい建物とかそういう雰囲気がある場所と、神社お寺の古い感じの建物とか雰囲気が融合されているので、他の街とは全く違った雰囲気を感じられるかなと思います。で、あとですね、京都に行けば、京都の古い、街並みをね、壊さないために、例えばコンビニ、ローソン、ファミマ、セブン入レってありますよね。それは基本的にはめっちゃカラフルな色を使ったお店なんですけど、それが全部茶色とかすっごい暗めの色になっていたり、他のお店も全部ね、その街に合わせるためにお店の色を変えていたりします。いろんなね、日本全国どこにでもあるようなコンビニとかいろんなお店があるんですけど、雰囲気が全く違うので、京都にしかない雰囲気、風景、景観っていうのを楽しめるかなと思います。私のおすすめはもちろんそういう王道の観光スポットに行くのもいいんですけど、なんかちょっとだけもうちょっと歩いて違うね、京都散歩っていうのをしてみてほしいなと思います。そういうメイン通りから一個離れると、比較的人は少ないんだけど京都の雰囲気が味わえる場所がたくさんあるので、そういったとこをね、なんかもうゆっくり散歩するっていうのもめちゃめちゃいい旅かなと思います。人によって街の好きな雰囲気は全然違うと思いますが、日本に来たらね、京都はぜひ一度行ってみてほしい場所になります。こういうのが良かった、この一つの街について紹介するのが良かったって思った方がいましたら、コメントで教えてもらえると嬉しいです。また違うね、街もやっていこうかなと思います。では最後にお知らせです。現在 YouTube と Patreon でメンバーシップをやっています。動画のトランスクリプトが欲しい方、またはこのポッドキャストを応援したい、サポートしたいと思ってくださる方がいましたら、ぜひメンバーシップへの参加お願いいたします。またすでに参加してくださった方々、本当にありがとうございます。皆さんのサポートがあるので、私もこうやって続けていくことができるので、もう本当にありがとうございます。では今回はここまでになります。最後まで聞いてくださり本当にありがとうございました。では皆さん、良い一日をお過ごしください。それでは。